せいたしました。急行池袋行きまもなく発車いたします。
が広く空いているところがございます。足元にご注意ください。
次は小手差します。是人学说。大家怎么样？拜拜。し
号池袋行きです。ひばりが丘と石神井公園に停まります。終点池袋には19時38分の到着です。次のひばりが丘で19池袋行きに、石神井公園で各駅停車池袋行きにお乗り継ぎができます。次はひばりが丘です。ひばりが丘の次は石神井公園に停まります。お客様にお願いいたします。プリカードオレンジ色の優先席付近では携帯電話の電源をお切りください。それ以外の場所ではマナーモードに設定の上、そのままおいてください。
終点池袋です。各駅停車池袋駅が先に発車いたします。少々お待ちください。お待たせいたしました。まもなく発車いたします。次は終点池袋です。そうそうそう。それはもう。ああ、そう怖いよね。次は終点池袋です。JR 山手線、埼京線、東京メトロ有楽町線、丸の内線、東武東上線はお乗り換えです。
終点池袋です。4番ホームに到着いたします。お出口は左側です。山手線、埼京線、地下鉄有楽町線、丸の内線、東武東上線をご利用のお客様はお乗り換えです。傘などの忘れ物にご注意ください。